なるほど、吉田くんの島根ゼミ。皆さんこんばんは、島根スーパー大使の吉田です。島根のなるほどを楽しく学ぶ島根ゼミ、今回は B1 へ再挑戦、島根スサノオマジック、 B リーグ2部から一部復帰を目指すスサノオマジック、勝負の1年がスタートしましたよ。 B1 から降格し、今シーズンは B2 で戦うスサノオマジック。キャプテン佐藤、後藤、相馬など5人の選手が残留。広島から移籍した北川、ベネズエラ出身のエチェニケなど9人が加わり、調整を続けています。ホーム開幕戦が一番楽しみで、やっぱりたくさんの人のが来てもらってモチベーションも上がりますし、去年見せれなかった勝つ姿をやっぱり見せたいなって思いが強いんで、とにかく勝てるように頑張っていきたいと思います。松江市総合体育館です。昨日のホーム開幕戦、惜しくも敗れた島根スサノオマジック、負けられない第2戦が始まります。対戦するのは金沢サムライズ。2シーズン前に鈴木ヘッドコーチが指揮を取っていたチームです。この日は残留した相馬が見せます。フリーになった、相馬のスリーポイント決まった。さあここもです、ここも駆け上がるボールを持つのはその相馬、駆け上がった、決まっています。22得点を叩き出す大活躍、新メンバーも気合が入っています。北側に エチェニケはこのダンクシュート、ファンを沸かせます。一方金沢サムライズ、本間が4本のスリーポイントを沈める活躍でチームに流れを作ります。勝つのは島根か金沢か。第4クォーターまで一進一退の攻防が続きます。時間は10秒切っている、はい、78対75、3点リードの島根。しかし試合終了間際、このスリーポイントが決まり同点に追いつかれます。井手のグザービーターがスリーポイント。延長戦の結果、島根は91対97で惜しくも敗れました。これからまた愛知からチームで練習して、また次のホーム戦で勝利を見せられるようにまた頑張ってきます、はい、ファンは今日でシーズン終わるわけじゃないんで、もう一回這い上がろうの気持ちで頑張ってほしいと思います。強くなってほしいです。 B1 に上がってほしいです。もちろん B2 優勝、最短昇格です。ホーム開幕戦、惜しくも勝利を逃しましたが、まだまだ始まったばかり、これからの活躍に期待しましょう。島根スサノオマジックは島根県唯一のプロスポーツチームです。 B リーグ最高峰 B1 復帰を目指して戦う選手を県民一丸となって応援しましょう。もっとなるほど島メガネ。島根スサノオマジックを応援するブースター会員を募集しています。目指せ B1 復帰、僕も応援に行きますよ。次回は地域資源で優しい電気です。本日はここまで。それではまた来週。